でででん。これ今フィッシングライセンスをネットで買ったところです。イギリスのなんだろう、ガバメント .uk、イギリス政府のウェブサイトからゲットロットフィッシングガバメント .uk のページからGet a Rot Fishing License というページがあって、フィッシングライセンスを買うページって今8日間、1日か8日間か1ヶ月、ワンシーズンかな、ちょっと覚えてないけど、とりあえず今回8日間ぐらいあったら十分だから、8日間のやつをとりあえず今買いました。これでロンドン市内は自由に、特別に管理されてる場所以外はこれでもう一応釣りができるんで。タイニークラッシュで行っていいですかね。いってトゥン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 でまずやるのがいいのかな。やっぱりまずはトゥントゥントゥンでやってみるか。でその後なんか全然魚が見当たらねえってなったらちょっと探るスピードを速い釣りに変えていこう。あの人男なんだけど、なんなのあのストラップみたいな前にも紐があって、ちょうど乳首のところにその紐があったんだけどさ、乳首を隠さなきゃいけないのかな一応、なんか法律で。もしかしたらやばくない？ゴムのバンドで乳首で隠して走ってる人気持ち悪い気持ち悪い。ワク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 してきて変更グラスをつけるの忘れた。ワクワクダリダリ。うん、なんかローライトっぽいかなと思って。やべえじゃん。本当にロンドンでルアー投げちゃうじゃん。久しぶりに。浅いでしょ、すごい思ってたより。そうだよ、この辺は全然ね、クリアなのよ。やっぱああいう対岸のさ、こういうとこにいてさ、釣れそうだねこれね。なんならもっとでかいルアーでも本当はいいぐらいだけど、今日はとりあえず私の好きなタイニークラッチュで100なんかやっぱ16ポンドに比べるとやりづらいけど、100ポンドリーダーでもやれないことはないね。 OK、 じゃあ行ってみましょうか。段差があるじゃん。こっちから行きたい時は水門に入って一回水門を閉めて水を溜めてあっちに行くし、今回だったら向こうから入ってきて水門の中の水を抜いて扉開けてこう来てる。そう、これまさにロックっていう、ロックゲートっていうんだ日本でも。犬が乗ってる。かな。
めちゃんこかわいいじゃん。あんなとこ乗っちゃってんのがかわいいな。超かわいいんだけど。やばい、めっちゃドキドキするんだけど。一匹釣りたいね今日。結構でもこの下に魚つくんですよね。だからよくさ、本当に冗談半分でさ、こういうとこにさ、こうやっていわゆるエイトトラップみたいなことやってるとさ、下から見に来たりするんだよね、いる時は。俺はまだなったことない。でもちゃんと全部丁寧にやってって狙ってりゃなると思うよ。あ、テクトロは釣れるやっぱり。うん。あんまなってない。ただ真ん中がやっぱりちょっと深くて、一番水が動くからか分かんないけど、だいたい食ってくんのって対岸側に着水して、そこから巻き始めて少しか、こういうまさにど真ん中のところで下からドスンって食うこともあれば、向こうから徐々に距離詰めてきて食う時があるんだけど、だいたいなんか真ん中から向こう側のが多いかな、釣れることはね。ちょっとクリアすぎるぐらいクリアだね。水温を測ってみようかなと思って。19.7、氷水温は20超えてる。うん、ちょっと高いねやっぱりね。まあでも釣れるよ。うん、日本とかアメリカの気候によく合ってる魚というか、なんかこの辺で昔キツネが白鳥をぶっ殺してる最中のとこに一回出くわしたことがあって、もうすごかったよ。ギエーみたいな、ギエーとか言ってさ多分子供をキツネが襲って親がキツネを追い払おうとしてるみたいな。こんな浅いよ。カナルはほとんどこんな感じ。場所によってはもうちょっと深くなるところあるけど、ほとんどこんな感じ。そうだね。だいぶ過ごしやすいね。今のところまだ姿を現さぬが、でもなんかね、やっぱり目立つ魚じゃないからめったにヌンとは見えないかな。稀にあったけど、でもほとんどない。船多いな。日曜だからか分かんないけど、船が多いのとっていうねわけが分かんないその周り見れないやつ。そうだね。石川さんギリ怪しい使おうぜ今のとこ。まるで私が普段
真っ先に出たからね。船が多い。動く船もいるし動かない船もいるんだよね。動かない場合は動かないなりの停留料金を払うのね。で逆に動き回ってればそのお金は税金は取られないんだけど、その代わりガソリン代がかかるじゃない。だからその人のスタイルによって、そうなんかね、定職がある人もいるのよ。普通にこれを家として住んでるみたいな、そういう人は結構なんか、いや奥の奥にいりゃいるんだろうけどな。船がいてやりづらい。浅いよね。Wagwan. え Japan. ジャパンね。Arigato. ありがとう。めっちゃ可愛い。Kelly, Carly, come here. Where you from? Shibuya? No, more like countryside. Shibuya is very central of Tokyo, right? She likes it when you take it. Okay. いやジャック・ラッセル久々に触ったな。可愛い。足短い。届いてないけどね。みんなあんなよ。可愛いね。水草すごいな。こんなにあったっけ水草。ここは結構数々の魚釣ってんですよね。あんまりない。まあパーチとかは結構顕著だけど、パイクはなんかね、別に言うほどああやって水がめっちゃ流れてるところだから必ずいるってことはあんまなくて、意外といつも釣れるのはこの辺だったな。ここもよく釣れたんだけどな。多分変更すれば分かるんだけどさ、あそこもがっつりウィードの塊があって、水中に見えるでしょ。ルアー通しづらいんですよ。水がだんだん濁ってきたね。ここはノーチェイスか。なんかあってもいいだろうなっていうとこだけどな、俺の中では。まあでも何年前だよって感じだからね。あとね、この辺は結構ロンドンオリンピックの時に河川工事したところが多くて、もしくは河川清掃だから、ロックとロックを一旦封鎖して水を一回抜いて掃除して、でもちろんその時に捕まえた魚は全部水がある方に逃がすらしいんだけど、なんかそれ以降結構釣れなくなったっていうレビューをどっかで見た。ほら結構さ、自転車とかショッピングカートとか原付とかとんでもないものが沈みまくってて、やっぱイメージ悪いじゃん、インバウンドが来まくった時に。なんかそれでそれをすげえクリーンアップしたらしいってのは聞いたことある。ちょっとクリアだな。ここが浅いのは知ってんだけどさ、俺が初めてのパイク釣ったのこの辺だと思う。パイクをかけて結局巻かれて逃げられちゃったんだけど、手前のなんかに確かね、ここかここら辺なんだよね。スピナーベイトでさ、森本さんは住んではいなかったけどツアーの時にイギリスにとかヨーロッパで釣ってて、その記事を安尾が読んでて、で安尾が釣れるらしいよって言うから、じゃあ俺の実家行ってリールとかルアー送ってくんねっつって、で始めた。
またやそこから輸入してるっていうのはちょっと語弊があるよね。でも確かに言われてみたら川の中綺麗かも。なんか缶とか全然ないでしょ、瓶とか。昔マジでね、レゴブロックのおもちゃ箱ぐらい派手だったから、ボトムが瓶とか缶とかビニール袋とかもっとめちゃくちゃにあって、あとこんな水草なかったし、俺がいた頃は。まあああやってトイレとか沈んでんだけどさ、金があってリタイアしてって言ってまずどこ住みたいって言われたらマジでこの船で暮らしてみたい。さすがに しないでしょこれぐらいなら。船酔いか。でも確かに寝てる時も若干揺れてんだよな。ここら辺もよく釣ったけどな。めちゃくちゃ怖いあの家。やべえ、釣りたくてしょうがねえ。釣果に縛られずに旅そのものを楽しむのが遠征を楽しむ一番のコツなんですよねとか言って、昼過ぎまでに釣りたい。あ、いるよ。うん、こっちで出会った日本人の同い年でさ、一緒に釣りしてた男の子がいて、一時期彼に至っては確か彼のせいで一回チャリンコをしたことある。まあ彼のせいというか、彼が邪魔で避けようとしてで良かれと思って動いたその子の動きが予想外で、ああ間違いないな、ここだな。うん。で昔この木が多分2倍ぐらい出てて、オーバーハングとして、でその木の下がめっちゃルアー入れられたの。あんなベタベタじゃなかった。ただここは本当に数多かったイメージがある。いやー、もうちょいですか。もうちょっと反応あってもいいんだけどな。こっちのイーストロンドンって出たらまあまあ確かにでかいんだけど、そんなに魚影濃くないの、もともとは。で当然これぐらいやってまあまあ釣れない時ってのはあるんだけど、なんかワンチェイスぐらいあってもいいのになって感じかな。やっぱりエンジェルあたりとかキングスクロスから向こう側のカムデンエリアの近くの方がやっぱり魚影は濃いんだよ。水もクリアじゃなくなってくるからかもしれないんだけど、だからそっちの方が本番かもしれない。こっちで連れてくれたらラッキーだったけどね。ああ、サメってあれね、マジでキモいねあれ。あんなのなかったですよ。なんかついてそうだよね。隠れ家が乏しいこのロンドンでは意外といいストラクチャーになってる気はしなくもないけど、あの周りに何があんのかよく見えなくて怖いよね。そう、ロープとか土台が実はちゃんとしててみたいな。いや、いや食ってるよな。だってタイニークラッシュを投げた人間なんてロンドンほとんどいないでしょ。ふざけんなよ、やめろややめろや。いや、あのウィードのところから出てきそうだけどな。結構さ、朝方とかだと割と離れた波紋に対してもふらーっと出てくるんだけど、やっぱりこういう昼間ってちょっとタイトに普段より朝よりやらないとまあ食わないイメージがあって、で一回チェイスしだして後ろについたらまあわりかし食う時のが多いみたいな。全然今んとこほんと生命感ないな。よし、いたね、やっぱりウィードのところから来たな。かっこいい。
いしょやったぜ。久々だから緊張しますね。うえい、やった。よいしょ。やったよ。危ないね。よいしょ。はあ、やったー。釣れたよ久々に。めっちゃ嬉しいんだけどどうしよう。やったー、釣れたー。いや足場高くてさ、あ、やべ、いっちゃったあいやちょっとテンパったわいや大丈夫だった。やっぱ色が一気に戻る。大丈夫だった。Sorry? Oh yeah, just release now. One bite. Yeah. Thank you. あー、めっちゃ嬉しいな。どうしよう。ニヤニヤが止まらないんだけど結構。ゆうちゃんが本気で絶対バラさないでって言ってた。そんなこと言ったことないからさ、今これしちゃって言ってみようかなと思って本当にバラしてほしい。いや本当に思った時は言ってほしい。毎回本当に思ってる。今の多分対岸投げてプンプンプンっていうのをウィードの隙間から出てきたっぽいね。いきなりあっち側投げた時は食ってこなかったのにこっちのコースにしたら来たから、多分あいつから見えてるそのウィードの中で身を寄せてるところから見えてるところに来たから、もう一気に突進してきてスパーンみたいな。最高じゃないですか。ああよかった。あざした。もうちょっと重いのも投げられるけど、やっぱりなんかタイニーとかこれぐらいの、2オンス前後のさルアーをきっちりなんかコントロールよく投げられるし、あれぐらいの魚来ても